素人が作った服着るつもりないから。じゃあね。怒ります、怒りますから、そこ動かないでください。え、藤戸さんは勝手ですよ。作れって言ったんじゃないですか。なのにいらない。はぁ、おつむろく、変な見え張って完全に僕振り回されただけなのに、なのに何なんですか。まるで僕が悪いみたいに。ちか、ごめんなさい。悪いとは思ってるってば。そりゃ身勝手でわがままな話だよ。それでも諦めてほしくない。私はね、自分で言った言葉を払拭したいの。私でもパリコレに出るのは無理じゃない。君でもデザイナーになるのは無理じゃないって、私のためにも証明したいんだよ。